はいどうも、とどまると申します。本日もマリオメーカー2やってまいりましょう。というわけで、こちらコメントでコースリクエストをいただきました。一発マリオ、隙間に入るだけ。さあ、というわけで、ゴール条件がなんか、カエルマリオのままゴールだって。あー、なるほど。カエル状態でこの隙、あれ意外と一発クリア。やった、いけた。オッケー。というわけで、コースアイディアありがとうございました。本日もマリオメーカー2やってまいりましょう。一発マリオ、これできる？パックンフラワーを2体倒してからゴール。さあ、パックンを2体倒せばいいみたいなんですけど、P スイッチがあります。とりあえず押してみたら下に落ちてくる感じ。あれでも倒すってなんだ倒すって。倒す方法なくないですか？え、これ上、あ、上も別になんもないな。え、倒すってなんだ？え、なんだこれ、わかんないな。え、本当にわかんないな。え、なんか一回隠しブロックがないか探してみていい？いや、ないな。隠しブロックもないわ、別に。え、なんだこれ、だとしたら。だとしたら、何ですか？え？は？倒す？いや、この P が切れる時に、このコインと重なった位置にいたら、もちろん倒せるけど、まあまあ、すぐ落ちてきちゃうから、そんな無理だよね。あ、それかあれか、下から叩いて倒すこともできるっちゃできるけど、でもまあそうだね、もう一段上にいるから、まあ叩けない。なんだこれ本当に。こっからさ、急いで、叩けないか。おっと、今なんかここ叩けた。あー、叩けてるわ。そういう判定になるんだ。だとしたら、ちょっと手前の方に置いといてから勢いよくこう。おお、そういうことなんだ。オッケーオッケー。うわあ、いけたわ。こういう当たり判定なんだ。針の世界、チョロプー本拠地侵入編。さあ、なんかチョロプーの本拠地に入ってきた。なんかやばそうだ、やばそうだね。しかもこれゴール条件だから、この辺のチョロプーも倒していかないといけないよね。まあ、とりあえずでかいのを倒してから進んでいきましょうか。大砲がちょっと逆に邪魔に、ここどうなってる？足場がありました。よかった。じゃあ、これ、大砲がそうだね。タイミング次第で結構やばいね。いや、ここの砲台のタイミング次第ではなかなかにえぐい感じになりますが、まあ、ここはなんとか突破できましたので、こっちに渡っていきましょう。あ、これ下からの奴らがすげえ厄介だわ。で、ここはね、チョロップを乗り継いでいかなきゃいけないんだけど、砲台がそうだね、きついね。オッケー、今ぐらい早めに行っちゃった方が楽なんじゃないかっていう感じはしました。で、ここどうやって行くの？あ、普通にあれか、砲台の上乗ってけばいいんだ。これを足場にして突き進んでいきましょう。で、ゴール条件的にはチョロプーがまだ半分いってないぐらいか。これで裏面にもしっかりチョロプーがいるので全て、あ、でもこっち裏面あんまりあれか、砲台がないのか、どうなってる？あ、オンオフ切り替えたら足場になったんだ。こっち、あの裏面がね、大砲が飛んでこないんならばだいぶ楽なんじゃねえかなっていう気はしますけれども。さあ、ここまででチョロプーを10体倒しました。ここのトゲがなかなかにシビアですけど、上のやつはゆくゆく取りに行くやつであって、今急いで行くやつではないと思うので、これで一回ぐるっと回りまして、まあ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 、これはいけるでしょう。これはしっかりピンコイン取りながら一方通行の上乗っていきましょう。ここ怖いけども、まあまあ行き過ぎなければ大丈夫。さあ、なるほど、これで表面帰れる。チョロプーの倒し損ねはないよね。ここまで全部倒してきてるよね。目に映るやつは倒してきているはず。あ、そうか、君はプーだから関係ないんだ。一体チョロプーに混じってプープープーは関係ない。倒さなきゃいけないね。こうやったら倒せるか。 OK、 じゃあこれで、鍵もゲットできたんで、ここにこう入ればワンチャン、これぼちぼちゴール条件も取ったし、ゴールなんじゃないかなという感じがします。さあ、表目がいて OK、 ゴールでございましたと。草原の130秒スピードラン、1秒も余ります。クリア率が2961分の0。いや、クリア率が相当やばい。もうほぼほぼ3000分の0ぐらいの感じになってましたね。これはえぐいんじゃないかと思いますけれども、これはここにこう当たるっていう設定で合ってるんかな。3段ジャンプじゃなくても別に届くのは届く。で、ここ来ます。これ投げるで OK だね。投げてこう行きますで、まあ、1秒余りますとは書いてありましたけども、メットをかぶっていくみたいな、まあ、そんなズルをなんか散策するほどの余裕はないんじゃないかなと思います。
ああ大丈夫なんだ。右左に精一杯行っちゃっても大丈夫な作りで、これもまたこうなんだろうね。でこの下、あーオッケー、間に合ったんじゃないか。今回はかなり、最速タイム来たと思います。さあすぐにジャンプの反応をしていきましょうねというお話。まあここまでめちゃめちゃクリア率低かったけど、なんとかここまでは進めてるよっていう感じですけどね。これはこうここにとりあえず行ってオンオフを切り替えて、オンオフを切り替えて精一杯ジャンプしたらここに届いてこうっていうことだったんだろうね。まあちょっと今回タイムロスがえぐいので、まあまあクリアできないにしても一旦ちょっといけるとこ、あでここまで別に来れたらいいんじゃない。ここにちっちゃくなって要は行けばいいだけでしょ。意外となんとかなってるよ。ん？違うな。あの、スター状態であそこまで来て、デカ状態でここ壊すんだ。オッケー。さあ、ここで、だから精一杯ジャンプして、こうやっていけば、多分、すべてはうまく噛み合うように作られているんじゃないか。すなわち、この無敵時間、若干ロスりましたけど、間に合うか？間に合うか？これ結構時間ないね。いや、今回はもうめちゃくちゃタイムロスなく来ましたんで、これならさすがに間に合ったんじゃないかなと。思います。さあ、こっからが、あちょっと疲れちゃってる。大丈夫か？まだ行けはするよね。ちょっと待ってよ。まあまあ、いきなりね、こっから一発クリアはちょっと厳しいと思いますので、まあちょっと多少のタイムロスは、目をつぶりつつ、進んでいければなで、あれでもこっからでももう、半ば半自動みたいなもんなんじゃないの？これ普通に落ちていくだけで。で、この右んとこも多分同じ作りだから、なんか、しばらく多分かなりの時間稼ぎみたいな、ギミックが続くっていうこと。ここもまあ半自動と言いますか、普通に下ボタン押しっぱでいけるし、なんか意外と表面だけで難しいところは終わりなんじゃねえかっていう。なるほど、めっちゃ急ぐんだ。ここやね。こトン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 、時間きつっ。おっと抜けたぞ。オッケー。いやまだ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 全然、あここめっちゃ連打いるんだ。そうなんだ、大変。オッケーオッケー。でこっからもう大急ぎで抜けてっちゃって、ここまで行けば大丈夫かな。さあ、ここからは再び、まあ、ちょっと半自動的に右と左を押しとけば、噛み合ってくれて、勝手に下に行けるギミック。意外ともう残り30秒まで来ましたね。これ多分ヒップドロップしといたらいい。なるほど、なるほど。ここ大丈夫か？時間間に合うか？どうなっている？どうなってる？ん？なんだ？ここか？こうか？こう？はあ、なんか作りが複雑だね。オッケー、間に合ったか？いい感じ、いい感じ、いい感じなんじゃないか。ダメージ食らってもオッケーでしょう。今のメットは、あれは被るのかどうなんだ？ちょっとわかんないけども、とりあえず7秒残して、ここ来ることができました。あのメット被ってくる。で、ここで止まって、これを被って、こうスピンして、こう行きましょうねっていう。ちょっとバネに当たれなかったですけれども、まあ、そのぐらいのタイムロスは許していただきたいところ。さあ、残すところ7秒でここまで来ました。とりあえず、こいつを持ち上げながらこう行く。まあまあ、ここまで行っちゃえば大丈夫？あれ、ゴールなんじゃない？あ、やった！意外となんかサクッとクリアできたんじゃないかと。クリア率の割には、クリアできてよかったでございます。